あの、最近笑えることを、なんか笑えた話みたいなものをしてくれ。うわ、強要されたよ。怖え、この人。なんかあった？ここ最近笑える話とかって。最近知り合いの猫をですね、知り合い飼ってるヤンコちゃんをですね、僕が一時的にちょっと家で預かるっていう。ああ、おうおうおう。またこれが可愛い。可愛いよな、この猫が。うん、白と黒のね。あ、ブチなんだね。ブチっていうかね、お腹と足先が白いっていう。へぇー。また可愛いんですよ、これが。あら、本当に。本当に。なんかそういう可愛い猫ちゃんの話とかを、なんだこれ。どうでもいいんだけどさ。なんだろ、それ。気持ち悪いでも、そういう風にネタにしてったりするんじゃないですかね。それ、にゃんこちゃんが出てきたら、まあ、例えば、寺島君がそんな感じで会話でこう、来てるのを、俺が、なんだよ、そんなよ、お前。いつもなんかもう、いつもなんか手がベタベタするんだよ、みたいな。ベタベタしないからね、にゃんこちゃんは。まあ、でもその場合、ボケは、ね、まあまあまあ、僕はな、そうかそうか。まあ、その辺は、そうか、その辺はね、まあ、どっちになるのかわかんない。